セーブをタップして写真を保存します設定をタップし共有をタップします共有したい SNS を選択します今回は Facebook をタップします Facebook のログイン ID とパスワードを入力し ログインをタップします。インストールをタップします。メッセージの内容を確認します。今回はすべて許可をタップします。Facebook の設定がオンになりました。共有の中で Facebook がオンになっています。共有をタップします。共有が完了しました。LINE カメラで楽しくコミュニケーションをとりましょう。